C3PO と申します。リーチ。待ってー、私の頭。違う。私の体、これです。早くくっつけて。ジェダイの騎士オビワン・ケノービ。脅威の暗殺者ジャンゴ・フェット。今こそ戦いの時。ジェダイになる。心は乱れておる。チャンス。貴様の仲間だ。この手で葬ってやる。
フォースを使え。怪力猛特訓。ヨーダ、最強のジェダイマスター、暗黒の力に勝利せよ。ダース・シディアス、シスマスター、今こそ決着の時。よし、行くぞ。反撃だ。私が相手だ。何としてもソロを助け出すよ。
チャンス。乙女の上に思いは届きます。願いを叶えて、どうかお願い。それ！フォースを使え。貴様の仲間だ。この手で葬ってやる。勝負はこれからだ。これでも食らえ。あれだ。食らえ。
行くぞラスボール。はあ、食らえ。容赦しないぞ。うわあ、また。やった。何としてもソロを助け出すよ。強い武器が必要よ。チャンスタイム。聞こえますか？私はアミダラです。私の星に危機にさらされています。あなたが必要なのです。早く助けジェダイの騎士オビワン・ケノービ。脅威の暗殺者ジャンゴ・フェット。今こそ戦いの時。
敵が来る。リーチ。乙女の祈り、思いは届きます。願いを叶えて。お願い。それ。ごめんなさい。ジェダイの騎士オビワン・ケノービ。脅威の暗殺者ジャンゴ・フェット。今こそ戦いの時。
かせるのじゃ。覚悟しろ。これでもくれい。ボタンを押せ。やったわい。フォースが共にあらんこリーチ。貴様の仲間だ。この手で葬ってやる。それをやったぜ。チャンスタイム。誰なの？ウィーはジャージャービンクスね。